こんにちは。今回の本はタントラの変容、この一冊になります。例によってまたこの分厚い一冊ということで、読み応え十分なんですけれども、まずこのタントラっていうものは何かと言いますと、やはり宗教的なものではあるんですが、この自分の体を通して悟る、唯一の宗教、体を通すというのはその体の快感、快楽ですかね、そういう体の欲求を通すことに満たすことによって悟っていくための、唯一の宗教というようなことが書かれていたと思います。でやはりその中ではその快楽というものを通して悟っていくということが書かれているんですけれども、ただの快楽で終わってしまってはいけないと。ただしその人間というものはこの物理世界にこの体というものを持って生まれてきているので、やはりそれを使うということは非常に大事だということが書かれている一冊ですので、頑張って読める方は非常に面白かったので、ぜひ読んでみてください。以上です。